はい、皆さんこんにちは。今回もそして本日も集まれ動物の森やっていきたいと思います。おつぶきくんかわいいぞ。確かもう9回目ぐらいかな、8回目かな。おたぬきちくん、皆さんたぬきちだだも。もう夕方だね。もう昼晩ご飯前だね。5時2分なんだも。今日は家が建ってるはずだ。お、博物館を建てる客がおりました。おーおー、あー明日か、楽しみだな。かわいいな。そして家が建った。テントじゃなく。お家だ、お家。お家。お家が建ちました。ちょっと待ってね。ハッピーホームアカデミー。我々はマイホームにお住まいの皆様に住みよい部屋作りのアドバイスを届けるハッピーホームアカデミー。新築のお祝い。おお。あざす。なんだろう。これか。木製ローテーブル。おお。よし。家ちょっと見てみよう。テントは狭かったからな。おお。1マス分広くなってるが、やっぱ明るいね。ほら。あ、ラジオが鳴ってる。うん。端っこに。あ、やっぱすっげえ広く感じるな。あれ？持てない。なぜだ？金魚も隅っこにしとこう。ランプはこっち側にしようかな。スイッチは一回閉まって枕元。ここでいいかな。よし、めっちゃ広くなった感じがする。どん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 進んでこう。アミーボカードで何回も言うけど、アミーボカードで呼びたい。お、ここか。本当だ、すげえ。めっちゃでっかい。人が少ないからなあ。穴発見。住人が増えてほしい、正直。そしてアミーボカードで呼びたい。よっしゃ。ちょっとこのエリアを探索してみようかな。お、お金だ。お、せんべるか。いただきまーす。お、4万ベル超えた。お、アサリ。
あっさり取れたな。親父ギャグ、いやダジャレか。あ、またあった、アサリ。ミスター。それにしてもジョニー君は帰ったのかな。いつの間にかいなくなってるけど、あ、アサリ。でもアサリってまとめて持てないからな、ちょっと不便なんだよな。まとめて持てたらね、めっちゃいいんだけど、本当に雑草がほぼなくなったに等しいな。化石が 出まくってくれて非常に助かる。 3DS 版だとたまにあの落とし穴のなんか種と、結構もうなんか時期とか時間によってはあれだな、埴輪が出まくるからな。とりあえずまだ化石しか出てない、それが嬉しい。ママでかい、ママでかい、ママでかい。フナ、あ、ブラックバスか。 3DS 版の時は何センチとかって出てたから、出たらいいのにな。バージョンアップとかしてほしいな。ポン、おっ、よっしゃ。化石はな、まあ最初やから全部寄贈するけど、実は結構化石ってお金になるんだよな。 3DS 版の時には化石コンプリートしたからな、だから余ったやつ全部売ってたけど、結構高めに売れるんだよな。よいしょ、気がついた。よいしょ、おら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 、ほい、あ、おこぜ、あ、どんこか。めっちゃおこぜに見えるんだけど、まあ、こっちのエリアはな、本当に雑草とかもほぼないに等しくなったから、本当にないな。完全回収してる感じがする。ちっちゃいやつすらないな。次は何しよっかな。ちょっと向こうのエリア行こうか。さあ本日も夜になっちゃった、もう11時だ、ね、何やったらいいかちょっとまだよく分かってないんで、社長のとこ行ってこよう。社長、お邪魔します。つむきちくん、お、いた、お、お、こっち向かなかった。お店？秘密会議や。お、やっと気がついた。あのタヌキチのなんか困り顔みたいなめっちゃ好きやわ。どうもどうも。立ってた立ってた。あー、壁紙床か。あー、なるほどな。え、収納もついてる？マジで？嘘。ビーホームアカデミー。3DS のゲームみたいや。お記念品は嬉しいな。地獄の借金だ。地獄の借金生活。でも開幕で半分ぐらい払えるのでかくね。はーい。地獄の借金生活が始まるな。もう4万ベル一気に払っちゃおう。お、マイル旅行券、なんだそれ。へえ。
3DS のなんかあのあれだ、南の島みたいなやつか。よし、早速借金は嫌だ。1週間、もう1週間経ったんか。あ、そりゃそっか、その動物の森のも動画も確かもう6か7だもんな。借金払います。ローンの返済、所持金4000000。まだ5万8000もあるんか。預金ゼロです。悲しいかな、預金ゼロ。そして今持っているアイテムを売りましょう。ありがとう。おっと、豆吉がなんか妙な顔になってる。かわいい。いいよ、かわいいから許す。なんだ、あー、ママ吉、つぶ吉のコンビニみたいなやつか。やっぱり。よっしゃ、頑張るぞ。オッケー。30本、鉄鉱石。鉄鉱石ってどこにあんの？マジっすか。うわ、悲しい。925ブレしかない。とりあえず斧が壊れるまで頑張、殴ってみるか。1500ぐらい。どうだ、1500。あー、惜しい。1220売ります。よし、じゃあ今日は斧がぶっ壊れるまで木をぶったたこう。よし、斧が壊れるまでぶったたくぜ。おっと、あんまり早く壊れんとってよ。一つの木から三つしか出ないのか。よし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 。これ、桃とか落ちてくるんかな？あ、やっぱ落ちてきた。桃、桃、桃。食べちゃおう。三つになってる。三つだ。一個食べちゃおう。木材じゃない。シャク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 、うまい。なんでスマホが鳴った。あ、そうだ、石も多分ないから石あったら拾わなあかんな。だけど鉄鉱石ってどこにあんだ。鉄だから石ぶん殴ったって出てくるわけないよな。ちょっとネットで調べてみようか。本気でわかんない。だってその辺のやつぶん殴ったって、普通鉄鉱石っつったら、まあマイクラの影響だけど、ツルハシとかないと取れなくねえって感じがするんだけど。石斧頑張るな。
おりゃおりゃおりゃ。石は、石殴ったら出てくるかな。あっちゃー、やっちまった。あ、でもなんか出てきた。粘土いらんわ。石一個で斧作れるかな。あ、雲捕まえたい。よっしゃ、ナイスキャッチ。これは何、嘘だろ、なんでタランチャラがいいんだよ。ハッガがいる。マジか、恐ろしい石玉だな。タランチュラが、タランチュラがいる。なんかただいま、石1個で作れて、作れるかな。あ、作れる。よっしゃ、早速作っちゃいます。うほー。じゃあもっと作りません。とりあえず今日取ってきた分預けれるんかな。はいはい、提供しますね。あれ、柔らかい木材とかじゃないの？これは木材。あ、もしかしていっぺんにってこと？マジか。じゃあ今日はここで終わりましょうかね。また明日木こりしないといけない。明日は木こりだ。もう11時も過ぎたしね。はい、よかったらコメントやフォローもよろしくお願いします。また明日も木こり生活、借金開始生活頑張っていきたいと思います。